アニメちびまる子ちゃんで山田翔太役、サザエさんでは花沢花子役を演じてこられた声優山本恵子さんが2024年4月18日敗血症のため83歳でお亡くなりになったことを7月29日所属事務所青鬼プロダクションが発表しました。山本さん、アニメちびまる子ちゃんでは1990年1月の放送開始から2023年12月まで約30年以上山田くんを演じてこられました。アニメサザエさんでは同じく去年の10月まで長年花沢花子役を担当されてきました。現在山田くんはちびまる子ちゃんで城ヶ崎姫子役の元恵美さんが、花沢さんはケロロ軍曹でケロロ軍曹役の渡辺久美子さんが引き継いでいます。訃報を受け桜プロダクション公式 X が次の通りコメントされています。アニメちびまる子ちゃんで2023年12月17日日曜放送のまる子記念写真を撮りたいの巻まで山田くんを演じてくださった山本恵子様のご逝去の報に接し、謹んで哀悼の意を表します。天真爛漫で一見そうとわからないようでいて、しかし実に真を捉えたことを明るく笑っている山田くんが形作られたのは長い間育ててくださった山本様のおかげです。本当にありがとうございました。心よりご冥福をお祈りいたします、という感謝の言葉とともに山田くんがアハハと笑うイラストが添えられていました。敗血症とは何らかの原因で感染症を引き起こし、細菌が全身に広がってしまった状態で臓器に障害を起こします。原因となる病原体を調べ、すぐに適切な治療をせず重症化すれば日本では約3人に1人が亡くなると言われている怖い病。去年の山田くん花沢さん声優交代発表の際は交代理由が明らかにされておらず、お年によるものと理解していましたが、その数ヶ月後にお亡くなりになっているので、病気で本当に辛い中降板の決断をされたのだと分かります。山本恵子さんのご冥福をお祈りいたします。映画ターミネーターでアーノルド・シュワルツェネンガー演じる T-800 の吹き替え、アニメクレヨンしんちゃん、アクション仮面、悠々白書、トグロ弟、姫様拷問の時間です、魔王などの声を担当する声優源田鉄章さんが所属する事務所 81 プロデュースが7月26日、鉄章さんの体調不良を次の通り発表しています。弊社所属の源田鉄章ですが、この度体調不良により担当しているいくつかの番組においては代役を弊社のキャスト等が担当することになりました。体調回復次第順次復帰させていただきますとのことです。鉄章さん、マツコの知らない世界にてナレーションを担当されているのですが、番組サイトにて23日放送から都合により一時的にナレーターさんを変更しておりますと告知され、具体的な変更理由が明らかにされていなかったため、ネットでは声優さんの悲しいニュースが多すぎる、軽度の体調不良でお休みならいいんだけど元気でいてほしいです、 I'll be back って言ってほしいなどの声が上がっていました。体調回復次第順次復帰予定とのことですが、無事に回復していただき、また元気なお声を聞かせてほしいと強く思います。アニメ機動戦士ガンダムシード、新アスカ役、鬼滅の刃、イグロオバナン役などを演じる声優鈴村健一さんですが、今年5月16日体調不良により今後しばらく静養に専念されることを発表されていました。この時は体調不良が続き、医師の診断の結果休養が必要と判断されていたそうです。そして7月31日事務所インテンションが鈴村さんの活動再開を報告、この度体調を考慮しながらではございますが少しずつお仕事を再開させていただく予定ですとしています。5月11日の投稿を最後に更新されていなかった公式 X でも、休養中反応せずですみません、たくさんの応援の言葉に感謝しております、ゆっくり休ませていただきました、少しずつできることを自分らしく向き合っていきたいと思いますので、これから改めてよろしくお願いしますとコメントされており、これに対して沖合良太郎さんはお帰りのんびりじっくりとリプ、他にも鈴村さんお帰りなさいませ、待っていました、無事が何よりですといったコメントで溢れています。まずは鈴村さんが無事に復帰してくださったことが本当に嬉しいし、無理のない範囲でお仕事していただきたいと思います。アニメ獣フレンズ、サーバル、江戸前エルフ、小金井小糸などの声を担当する声優尾崎由香さんが7月29日ご結婚を報告されました。公式 X では、本日は私事で恐縮ではありますが、尾崎由香は以前よりお付き合いしておりました方と入籍したことをご報告させていただきます、共に歩んでいくことを決意し、これからもお互いを支え合いながら幸せな家庭を築いていきたいと思っております、今後も皆様のご期待に応えられるようより一層精進してまいりますので、
河原のご指導ご鞭撻のほどよろしくお願い申し上げますとコメントされています。バンドリで港行けの役などを演じる相葉愛菜さんは、ゆかちゃん本当に本当におめでとうとコメント。 Q で読峰美春を演じる安西ゆかりさんは、わあおめでとうございます、幸せでいっぱいな家庭になりますようにとリプされています。お相手は一般男性とのことということで、本当にめでたいニュース、末永くお幸せに。 AKB48 の元メンバーでニュー弾丸論破 V3 みんなの殺し合い新学期で入間美優役を演じた石田遥さんが7月29日公式 X にてご結婚を発表されました。続けてめでたい。投稿では純白のドレスに身をまとい、素敵な笑顔を浮かべる写真を添え、いつも応援してくださっている皆様へ、私事ではございますが、この度一般の方と結婚いたしましたことをご報告させていただきます。どんな時でも支えてくれるファンの方々のおかげでここまで頑張ることができました。これからも感謝の気持ちを忘れずに活動を続けていきたいと思っています。未熟な私ですが、一人の人間としてもハルキャンとしても成長していきます。今後ともご指導ご鞭撻のほど何卒よろしくお願いいたしますとコメントされています。弾丸論破シリーズで苗木誠を演じる尾形めぐみさんが、おめでとうございます、末永くお幸せに、綺麗だねハルキャンとコメントされています。一人そしてまた一人、幸せをつかんでいくことのなんと素晴らしきことかということで、末永くお幸せに。ちょっと前のニュース、先月17日に放送された日本テレビ上田と女が吠える夜にアニメ佐々木とピーちゃんでお隣さん役などを演じる声優紀藤あかりさんが登場。割と肝が据わっている方だと答える紀藤さん、絶叫系が大好きでプライベートでスカイダイビングに行ったりと高いところが好きだそうで、いつかバンジージャンプもしたいと言っていました。ただそんな紀藤さんでもお化けだけは無理なんだそうです。ホラー映画なども見ないようにしているらしい。で、過去に番組で一度お化け屋敷に連れて行かれたことがあったそうです。あまりの怖さからお化け屋敷に入って出るまでずっと叫び続け、自分の声で何も聞こえないよう全てかき消していたとか。ただね、自分これなんか記憶にあるなと思って調べてみたら、あれだわ、アニメブレンド S の放送直前特番で紀藤あかりさん、脇あずみさん、春野あんずさんでお化け屋敷に行ったやつだと思い出しました。これが紀藤さん初お化け屋敷で、初っ端のこの表情ですよ。あまりの怖さから設定を聞いている間ずっと脇さんの肩を抱いている紀藤さん、入って早々叫ぶ紀藤さん、最初はまあまあまあ言うてですよアミューズメントと余裕でいたものの、めっちゃ叫んでました。具体的にどう叫んでいたかというと、いやもう無理なんだけど、うわー、いやー、もう無理、あーあーあーいやー、帰る、いやだ、いやーあーあーいやだいやだ、何か言ってる、早く行こう、あー成仏してくださいという感じ。脇さんを盾にして進む様子が面白すぎでした。で、上田と女が吠える夜でもその悲鳴を実演してもらうことになって、女性キャスト2人が貞子みたいに紀藤さんに迫ったのですが、当時のお化け屋敷並みの大絶叫、やっぱり声量半端なかったです。ということで、紀藤さんにとって新たなトラウマが誕生した瞬間でした。以上です。